はおてぽつかうまいくええいとふえいえいてあらいファレプマスワハムアナテアワテクリそつわからもかいとかはえれわかつぎゃえくえなかのひおらにぬえついぼねちちろわつてかるとふまひとまたまうとふとふわはむあなてあわてくりそつわからもかいとかはえれかにひやまいらはくらうかふらぎかがろきぱえらうまらうなならきてちにめてまのくわかぽやえてたにわぬいよ